お前、神楽じゃな。俺らと勝負せい。あ、なんだよ、チビちゃん。あんたと遊んでる暇はないんだよ。俺を舐めるなよ。しょうがないチビだね。分かったよ。軽くなら遊んでやってもいいけどね。バカを言うな。全力で相手をせ。鬱陶しいガキだね。死んでも文句を言うんじゃないよ。泣いても知らんぞ。遊ばない？いざいざ、一本目勝負。やっやっはっ、爆雷じゃ、はっはっ、風神の間、かばれない、はっ、かばれない、かばれない、かな、どうしたものか。いざいざ、一本目勝負。やっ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 や
勝者、しっぽ。わーい、貴重に勝ったぞ。すまんな、貴重とやら。オラはもう行くぞ。なんじゃ、この容器。遠くからでもはっきりわかるぞ。奈落がしっぽを出しおったのか。じゃが、ひょっとしたら罠かもしれん。行ってみなければわからん。よし、ちょっと覗いてみるか。少し長生きできたものを。くそー、二人がかりでもかなわんのか。貴様らな、この奈落の敵ではない。とっとと消え失せろ。勝者、しっぽ。
当たり前じゃ。やるな、イミヤシャ。オラ一人ではちと危なかったぞ。嫉妬だと？てめえよく言ってくれるぜ。てめえなんざ。おっと、それ以上言わなくてもよい。イミヤシャがオラに感謝する気持ちはよくわかっとる。ああ、そうだな、尻尾。ありがとうよ。犬夜叉戦国おとぎ合戦、お座り。オラの出番のようじゃな。尻尾ではありませんか。私に何か用ですか。ミロクはなんでそんなにオナゴが好きなんじゃ。こればっかりは尻尾に説明してもわからないでしょうね。なんじゃと。オラを子供扱いしよって。オラをバカにするな。いや、別にバカにしているわけじゃ。しっぽ、遊んでほしいなら初めからそう言いなさい。泣いても知らんぞ。やれやれ。いざいざ、一本目勝負。尻尾様じゃないぞ。かかってこんか。